こんにちは、石川です、ということで今回はですね、お気に入りの登山用品を一つご紹介しようかなというふうに思います。まあ、先日唐沢カールに出かけてきたよということでね、動画をちょっと上げさせていただきました。まあ、非常にゆるい動画で、長い動画だったんですけれども、見ていただいた方本当にありがとうございます。まあ、今後はちょっとあんな感じで動画作っていこうかなと思ったりしてます。また、もしよかったら他の動画も見てください。でその唐沢カールの動画の中のコメントで、市川が被っている帽子はどこの帽子ですかっていうね、ご質問をいただきました。実はこの帽子ですね、私自身もすごく気に入っておりまして、どこかのタイミングでね、紹介の方したいなと思っておりました。まあ、ちょうど良い機会ですので、今回はですね、その市川お気に入りの帽子をね、ご紹介させていただこうかなというふうに思います。ということで、今回ご紹介するものはこちらです。じゃんということで、はい、私が去年より、愛用しておりますクレの、帽子について簡単にご紹介の方していきたいと思います。はい、ということで、改めてですねご紹介するのはこちらの帽子になります。じゃあわかるかな。こちらはですね、メーカー名がクレさんというメーカーになります。CLEF でクレと読むそうです。まあ、この帽子、私、去年ですね、購入をいたしました。初めて見つけた場所が、去年は関西に住んでたんですけれども、大阪梅田の石井スポーツ、あの、でっかい石井スポーツあるじゃないですか。あそこの帽子コーナーで見つけたのが、一番最初のこの帽子との出会いになります。でね、当時はね、私モンベルの帽子かな、同じようなグレーの帽子をかぶっていたんですけれども、まあもう少しこう何と言いますかね、あんま誰かがかぶってないような帽子と言いますか、ちょっと気分転換に帽子も変えたいなと思っていて、で見つけたのがこのクレーの帽子なんですね。でクレさんの帽子について簡単にご紹介させていただくと、まずねとにかく種類が多いんですよ。あのホームページ見ていただくと分かるんですけれども、まあ、今回のこういった帽子の他にもさまざまな種類であったりデザインのものがね、あったりします。まあ可愛いのもあればかっこいいのもあったりするので、結構ね一度見てしまうとね、こういろいろとこう見ちゃうような感じの、商品ラインナップとなっております。まあ、私のような、男性の方はもちろんですね、女性の方にも似合うタイプの帽子もありますので、ちょっと気になるなって方はね、ぜひ一度見ていただければと思います。でその中で私が、昨年一番最初に購入したのがこちらの帽子なんですけれども、これがね、型式が RB3570 の、スカイリブワークキャップっていうものになります。まあ、これ要はワークキャップっていう種類なのかな、の帽子になります。これの特徴はですね、通気性が良い帽子となっております。まあ表面もそうなんですけれども、裏面見るとね青なんですけど、ここねちょっとこうメッシュな感じになってるんですよ。なのでまあ風が抜けるから通気性もいいよっていうような帽子となっております。ちょっとかぶってみましょうか。こんな感じで、私は夏はねいつもこれをかぶっております。まあ今年去年とねかぶっております。結構かぶり心地は良好ですね。私もそこまで頭小さい方じゃないんですけど、結構こうちゃんとかぶることができてますね。でそれからつばがね、やっぱり結構長めです。なのでまあこうちょっと眩しいなっていう時とかにもこうすればね、日の光も遮ることができます。まあ、特に不満は全くないですね。見た目も非常に可愛らしいかなと思います。あ、ここにね、そうちょっと音が刺さってくる、ここにね、そうシンプルなワンポイントのロゴが入ってますね。はい、これがまたちょっと可愛いかなと思います。グレーの中にちょっとワンポイントあるっていう感じですね。非常に、気に入ってます。でこの帽子かぶってね、過去結構いろんなとこに、登山は出かけてますね。多分動画を振り返っていただいていくと分かるかなと思うんですけど、まあ、表銀座だとか、あとは今年の八ヶ岳縦走も確かこの帽子で行ったかなと思います。またちょっと動画で確認はしたいなと思うんですけど、はい。まあ、そんな感じで非常に夏場はね、かぶり心地も良く、通気性も良いということで、愛用しております。
で、この帽子がとっても良かったんで、その後に実はもう一つ買いました。それが何かというと、こっちですね。ちょっと真っ黒タイプになるんですけど、これがね、RB3581、コルトリブワークキャップっていうものになります。これも同じくワークキャップですね。で、何が違うかっていうと、ちょっとカメラで映るかわかんないんだけど、表面がね、ちょっとモコモコしてるんですよ。これメルトンウールっていう、要はウール系の、素材らしいんですけど、すごくね、ちょっとあったかそうな素材なんですね。うん、これ、被る時期としては、まあ、秋口から、冬とかですね、まあ、冬も本当に風とかが強くなければ私は結構丸顔なんでなるべくキャップ被りたいなということでこっちを使ってます。でこれは、先ほどと同じように、まあ裏面はメッシュになってるんですけれども、ただ表面が先ほど言った通りウール生地ですので、まあ、非常にね、ちょっとあったかい感じで被ることができるものとなってます。でこんな感じですね、かぶると、うん、結構こっちの方が気に入ってるかな、うん、でもやっぱ夏は暑苦しいというかね、ちょっと暑くなっちゃうので、まあもう冬用として使ってます。でよく見るとここにね、同じようにクレさんのロゴが入ってるんだけど、ちょっと同色だから分かりづらいかもしれないですね。はい、でもこんな感じでやはりちょっとワンポイント入ってて非常におしゃれな帽子となっております。で、クレさんの帽子に関しては、おそらく全部そうだと思うんですけれども、大きいサイズとちっちゃいサイズ、あ、全部じゃないですね。一部のモデルは、標準サイズとさらに XL のサイズが、販売されております。私は通常サイズ被ってるんですけれども、もっと私より体の大きい方とかでね、ちょっと大きめの帽子が欲しいって方は、まあ、XL サイズとかをね、お試しいただくといいんじゃないかなというふうに思います。まあ、こんな具合で、私が最近かぶっている帽子は、クレさんの、帽子となっております。とてもね、かぶり心地もいいですし、使い勝手も非常に良い帽子となっておりますので、まあ、もしね、これから帽子欲しいなって思われている方、まあ、一度ねクレさんのホームページをご覧いただければなというふうに思います。なのですね、別にこれは案件とかではなくて、本当純粋に私が紹介したくて、紹介しております。なので、まあ、特にそこで買っていただいたからといって私に何かあるというわけではないので、ご安心してね、見ていただければと思います。はい、ということで今回はですね、こちらの石川お気に入りクレさんの帽子についてご紹介の方させていただきました。いろんな種類、ありますので、またもしよろしければね、ホームページの方を見て、お気に入りの一つを探してみてはいかがかなと思います。ということで、今回の動画以上になります。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。まだまだ暑い夏が続きますので、皆さんどうぞお体お気をつけてお過ごしください。それではまた次の動画でバイバイOK。 いやでも本当にいいですよ、これはすごく気に入ってます。うん、いいですね。はい、またこれをかぶって山に行きたいと思います。バイバイ。